はいどうも、なおちんです。さあ今日も妖怪ウォッチプニプニをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行くね。前回まで使ってたアカウント、あれはね、やめました。で、正月にめちゃくちゃリセマラやってて、そのうちの一つで、いいキャラクターが出てたのね。このキャラ、アースウォーカーノアが出てたのよ。一発目で出てて、でもこいつ以外がもう雑魚すぎて S ランクしかいなくて使ってなかったのよ。前回まで使ってたアカウントの方が SS と SSS トリプル S か、あれがめちゃくちゃ出たんで、あっちの方がいいかなっていうことでやってたけども、ちょっとね、課金ガチャで幻冬が出ました。幻冬、これ強いよね。なのでアタッカー2枚いればこっちの方がいいかなっていうことで、これに切り替えます。ただバフがいない。本当に轟獅子でやってます。バフは轟獅子。工場長とかね、そういうのが出てくればいいけど、まあ、前回までのねアカウントは強かったな。バフ2枚あったからかなりダメージ出たんだけども、まあまあこれでいきます。で、閻魔ガシャで、なんとこれも出た。覚醒閻魔。強くないですか？覚醒閻魔。すべての種族効果が 15% アップするって、これなかなかいいって思って、使ってます。まあ今は、イズナとゴーウィンか。これのね、レベル上げをしてるのよね。他のキャラクターはもう、レベル50までいったんで、レベル上げしてます。はい。まあ、とりあえず、イカカモネ議長まで倒したってところまで来ました。でね、ちょっとね、相談があるんだけど、Y ポイント3700あるのよ。これ4500まで貯めてガチャをするのか、もしくは、レベル上限を上げた方がいいのか、これどっちなんだろう。レベル上限上げた方が、いいのかな。なんか他の人の動画でガチャを見るけど、結構ひどい時ひどいもんね。なのでこれ、レベル上限上げた方がいいのかな。まあちょっとすいません、わかんないんでコメントください、どっちがいいのか。はい。で、今後ね、ちょっと妖怪ウォッチプニプニやるときに画面を半分割して、ゲーム画面と、実写画面でやろうと思うのよね。でも今日はちょっとね、右目がめちゃくちゃ腫れてて、ちょっと実写やれておりません。すいません。次からやるんでね、お願いします。ということで、今日は、ただの報告だけでは終わりません。ガチャします。これ。閻魔コイン G。これで、なんか出てほしい。別のアカウントで水地は出たことあったのよ。水地は出たんだけど、まあ、他が微妙なんで使ってはないんだけどね。まあ、とりあえずこのアカウントをメインにして強化していきたい。そのためには、バフがいる。とどろき獅子、まあ、レベルをね、スキルのレベルを上げていけば、強くなってくるちゃ思うんだけど、やっぱそれでも限界はあるでしょ。限界はあると思う。なので、バフが欲しい。できれば、勇ましのバフが欲しいね。で、ミケッティオ、あれは無理。あれは無理だ。あれ、新規勢に、あいつは無理。わかった。まず、その、全キャラ使えればいいけど、全キャラじゃなくて、あれ、種族の指定があるでしょ。なので、無理だわ。え？あ、発展するタイプね。SSS か Z！ ははははは。あ、Z これ出ないのか。閻魔だよ。あ、これね、俺ね、4、5年前のアカウントで、一番最後にガチャで出したのが閻魔大王だった。
あん時もう一番強かったんだよね、確か。もう S ランクまでしかなかったからね、あん時って。いや、あと一回やる。S まで出るのか。まあ、その下も多分出るんだろうけど。せめて SS でしょ。せめて SS だろ。嘘！超微妙。え、バフじゃないよね。ヒーラーだよな、多分。山狼。ヒーラーでしょ？ダメだ。ダメだ。弱いな。まあ、ちょっとね、今回のイベントは諦めようか。ちょっと、とてもじゃないけど、勝てない。未決定も無理だし、このね、もうリゲル今、レベル35ぐらいまで倒したかな？うん、でも、もうドリンク飲まないと倒せなくなってるもん。ちょっと無理です。で、マゼラタイタンなんてもう、とてもじゃないけど、無理。あの HP は減らしきれない。本当あれ、学校がエンマいないと無理じゃないですか。あのイベントって。まあ、とりあえず、今フレンド一人もいないので、フレンドを募集して、行けるところまでやります。はい。で、今までね、2回動画出してるけども、コメントをもらった方ね、フレンドお願いします。はい。マゼラタイタンを、まあ、少しでもいいからね、倒したいところ。うん。ご褒美の、このスキルの秘伝書と必殺 G の秘伝書、ここぐらいまでは取りたい。うん。リゲル HG は取れないにしても、まあ、このスキルと必殺 G は取っときたいね。はい。まあ、とりあえず、手伝ってもいいよっていう強めの方。はい、よろしくお願いします。なんかすごい規制するような感じで申し訳ないけども、まだまだちょっと始めたばっかりなんで申し訳ないです。まあこれからね、どんどん進めていきますので、はい、お願いします。今日のガチャ全然良くなかったな。はい、ではね、また出していくのでよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。